ドジャース最強コンビが躍動。ドジャースがフィリーズ相手に9対1で快勝しました。そしてこの試合でも大谷翔平と山本由伸が存在感を見せています。大谷は1番 DH で先発出場。初回の第1打席で全打を放つと、第5打席でもヒットを記録。5打数2安打のマルチヒットで4試合連続安打となりました。一方、先発した山本由伸は圧巻の投球です。6回途中まで投げて4安打の失点、さらに10奪三振を記録し、今季5勝目を挙げました。フィリーズ打線を相手に力強いストレートと変化球を織り交ぜながら主導権を渡しませんでした。今シーズンの山本は登板を重ねるごとに安定感が増している印象です。そして大谷もホームランこそ出なかったものの、しっかり結果を残しています。今回のようにホームランが出なくても結果を残せるところに、今の大谷の安定感が現れているのかもしれません。ドジャースは大谷翔平が出塁し、山本由伸が試合を作る、そんな理想的な形で勝利を重ねています。今回の試合はドジャースの強さだけでなく、日本人2人がチームの中心として戦っていることを改めて感じさせる一戦だったのかもしれません。